まあ今日バーディー取ってるのはアウさんですからね。バーディーの数でも勝負してるとこありますからね、僕らは。あれナイス、うん、これでアウさんにバーディー並んだな。でそれショットないよ、まっちゃん。4番パー4、シムイ。あ、長いんだ。長いね。ハンディキャップ1だもん。これだから、ショートカットしろってことですよ。下克上シリーズ。第5話。第5話。アクションってやつ。やべえな。調子いいからね。叩いちゃったな。完璧。こっちの方向。ありがとうございます。大丈夫ですか？あ、ティーチにショットしなかったですか？大丈夫でした。ですか、うん、ちょっと今怪しいですね。怪しいなっけ。今あれ俺でいいですか。これは降りてきたから。一応暫定というとがいいんじゃない。あ、封印されしドライバーを今この手に。さすがにね、もう守っていられないですよ。守っちゃいられない。右だ。あるあるある。うん、カートマネジメントですね。女性暫定って2から1です。はい、おお。こっちのがやばい。でもドライバー、213で。これもきついね。まあ行くか。まあ行ってみましょう。どれかはあるかもしれない。まあ飛んだかも、うん、ちょっと左すぎて、まあ、ドヤさんのがあれどのラインかだよな。まあね、お礼でここのドック具合がどんだけしてるかだよね。まあドヤさんあったあった。ドヤさん奥だな。あ、てことはヤス君の1球目ワンチャンあるね。あんじゃない普通に。あるよ、これ。あれあれって感じです。あ、あのヤーテージくいところ。ヤードケージの横、奥に。ヤードケージ、ヤードケージの、ヤードケージの、ヤードケージ、ヤードケージ、あれボールだね。俺があの、T マークのところでしょ。そうですね。あ、なんかありそうだな。はい、アドさんの。あ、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 えぇ、ー踏むとこだった、すみません。ちょっと撮ってください、これ。え、なんすか。ほら、この、こういうちょっともうこんだけリードしてんのに煽りにあってます。救済っすよね、これ。ダメちょっとダメちょっと。え、でもこれ救済っすよね。救済っすよ、救済、ええ、うん、バットで。まぁ、あ、ちょっとピン直線だとキーかかるぐらい。ピンどっち。あ、ピン左だ、すみません。あ、乗ってワンチャン乗って、グリーン端を噛んでるから。オーバーしました。グリーンオーバーす。まあ別に、うん、気にしないです。さあ、ヤス君ありました。ギリありました、ヤス君。ああ、ナイスアウト。ナイス。136ヤード。136。多分フォローなんで、ピッチングで。やっとこれを打つときが来たよ。なんすかそれ。いや、ピッチングですけど、ね、捕まるボールを、なんかアプローチみたいに、さっきみたいに捕まえる球を打つ。なるほど。あっと、抜けた。抜けたけど、多分大丈夫。うん、えそう。これね、2番です。はい、1打目ありまして出してきました。はい、30ぐらい。なんか俺が測ると136ですね。ここ136、46度です。46度。うまい。ああ、ナイスよし。死ぬ切れパー。あ、パーツ。どうなることかと思った。しかもあの暫定球の2つは全く見当たらなかったんで、うん、あ、そう。アウスさんどこ行ったんですか。
乗った？いや、オーバーしたね、グリーンオーバー220ヤードグリーンオーバーしたよ。フライヤーしちゃったかな。フライヤー、ウッドで。ウッドで。いや、ウッドフライヤーはありますよ。まあちょっとあれラフっぽい球ですよね、うん、まあ、あれで OK だなと思ってたんですけど、あ、これ難しいとこなきゃもう結果オーライですね。うん、でも多分難しそうですね、これ15ヤード56。あ、大きい。遅い。13メートル。うん、S、OK です。 S4 パーパット、9のパーパット、はい、あ、これいい。あー、球技系で OK。 パーパット、いいでね。オッケー、やっと吐き出してくれた、すべて。え、追いつきました。うん、追いつきました。あ、やっとか。自然に並べました、ね、そうそうそう。あ、そうだよね。こっから勝負なの。いや、こっからっすね。俺らハンデなんていらなかったのに、うん、なんか8だって言うから合わせるか。自然に合わせに行っちゃったね。自然にスタートラインを作ってきた。あ、番組の構成上、うん、そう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 。こっからです、土屋さん。こっから本当の勝負はここからの5ホールです。こっからだって。よかったよかった、よかったよかった。なんかバレてないですよね。バレてない、バレてない。これはこれはバレてない。何、バレたら終わりよ。何バレてないって。だから、これ俺なんかわざとやった。そう、なんか絶対ブログみたいにね。そうなると、まあ、ゼンさんを傷つけてしまうっていうことにもなるんで、これはもう、うん、あ、良い所してくれてたってことですか。あ、そうすると、まあ、8だね、ちゃんと消費できるように計算して、うん、残りね、4、5ホールで並んだら面白いんじゃないかなっていう。こういうのは、こっからだろう。こういうのはです、こっからです。こっから、こっからなの？こっから見てください。こっから、皆さん。うん。もう言い訳しないです、こっから。うん、散々ね。言い訳に言い訳を重ねて、来た。うん、来た、俺たち。もう言い訳はしない。合うやつのいいところ。5番、パー3、195ヤード。まあ、測ると180ぐらい。180ぐらいで。上げてるね、ちょっと。ちょうどいいな。いや、すげえ、ここ、ティーグラウンドが綺麗、みんなフルバックで待ってないから。そうだよ。俺たちフルバックでやってんすよ。でもなんか、いい、こう、ビジョンが見えますね、これね。フルバックだけど、なんか、普通にやっぱ、いけるぜ、みたいな。いい練習だ。いい練習だ。それでいろんなプロを引っ張り出そう。うん、この、下克上シリーズで、うん。勝ったらラッキーシリーズ。勝ったらラッキー。俺らには何のリスクもないシリーズ。うん、これを受けるプロっていうのはね、素晴らしいですよ。かなり器が大きいプロですよ、うん、だから受けない人もいるんじゃないかな、うん、もう別にそれはそれでね、それはもう賢明な判断、うん、それで僕6番でいきます。はい、動いた。あー、それ打ちなんですけどね、俺は。あー、ナイスキック。ちょっと手前か。薄い。あぶね。つかまえない。なんて変えようか。いや、俺薄かったですよ、今。この6番で、はい、あのキック狙いだよ。いやー、いいね、これ。ちょっとピンの左行く？ちょっと左行く。おー、ナイスオン。ちょっと大きいっすね。まあ、ピン入ってない。いや、ちょっと、まあ、ちょっと大きい。2ヤードぐらい大きいじゃない？薄い。いや、たけし、いい流れ来てるよ、これ、たけし。5番やんでいきます、たけしは。5番やんドロー。はい、5番やんたけし。おー、いい、いいたけしですね、これ。おお、お、入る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 。いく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 。おお、入ってない。はい、え、入ってない。入って、入ってない。どうでした、ホールインワンした気分は、土屋さん。俺ですか。はい、うーん、ふーって感じでしたね。笑ってますね。ライブします。え、みんなで。何を。でもライブ終わってます、これが流れる頃には。ライブ終わってる。盛大なホールインワン、盛大な記念ライブ、盛大なホールインワンライブ、みんな来てくれますか。いや、俺行きますよ。マジですか。パーティーしましょうよ、ちょっと。多分それ何日に流れるかによるんですよ。あ、まあ、それちょっと1週間ぐらい前には分かるじゃないですか。調整して。そう、だから俺ちょうど多分試合中に流れる確率が、試合終わりがいいんですかね。まあそうだね、帰ってきて16日とか、水谷さん実況いいんですか。
どうですか、それともなんかどっか、え、三周辺、三周辺、猫ハウス、ハウスプロデュース、はい、猫ハウス、ハウスプロデュース、どんちゃん騒ぎ、あそこの家あるじゃないですか、家の方で、まあ、あそこでよければね、全然、うん、あそこでもうなんか、いやもう酒盛り、もう本当にマジ1万ドル行くまで終わんない。1万ドル、うん、1万ドル、100万ドル、でもリアどうなんだろう、いやマジ来ます、だってホールインワンっすよ、いや逆に払えっていう役は絶対いますよね、いやいやいや俺プロっすもん、プロはもらう立場っすもん、なるほど、2人ちけえな、しかもあの僕、うん、そのホールインワンした後に、うん、また前の首の人がホールインワンしてるんですよ、え、その日、いや違います違います、その日じゃないけど、ま、なんか近い日に持ってますね、なんか持ってるんだなって、だから なんで入んなかったんですか、僕の持ってないからですよ、あ、青瀬さんしたことあります、ない、あ、ないんだ、あ、ないんだ、うん、俺とヤス君しかないですねTG さんもないですか、俺はもうすでにゴルフ歴6年で2回終えてますよ、樋口久子さん16回ぐらいやってるって、すごっ、やっぱツアーとか、まあラウンドの量ですけどね、結構180ヤードアゲンスト、俺アイアンできるようになりましたよ、土屋さんのおかげで、あ、すごいやつ、うん、6ヤード6ヤード、さすがに下り、来い来い、あまあナイス、さすが、うわぁ、うん、ね、パター買い時だ、すげえ登ってる、あんだけ遅いグリーンでもヤス君が来たからね、ヤス君早かったっすよ、これだよこれ、これを決めないと、僕2メートル、バイバット、うわぁ、綺麗にのかい、オッケー、許してるもんな、カップ、これアウさん入れそうだな、あぁ、さぁドヤさんも外し、アウさんが一番得意とする状況に今来てるからな、もう入る前提で僕は取ります、いい、はい、ナイス、ノース、ナイス、いい、ノース、これから頑張ろうぜ、うん、自分だけ勢いづいたからってさ、うん、テンション変わっちゃったよ変わっちゃいましたね、悪いね、2バーディー唯一2バーディー、いやー今の決めないとな俺何今のもうあのガチでしたよ今の悔しさは、悔しいっすよ、この5ホールが勝負ですからね、いやもうこそうそう、で、はい、今から始まりです、それまでもまあまあでも普通にルール的にもそういうことですからね、俺ら変なこと言ってない、言ってない、並んだから、そうそうそう、並んだ状態から、うん、あ、なるほどね、ハンデ込み、いやハンデつけるのうまいっすよね、どうですか、そういう意味で完璧なハンデだった、うん、これ33だったら全然また違ってた、うん、プロハンデキャッパーっすね、うん、そうっすよ、うん、僕プロハンデキャッパーっすね、なんかやってんすか普段からやってますね、プロハンデキャッパー THC じゃないですか、 THC っすね、6番パー4402ヤード、もしかしてそういうことだから、アンさんドライバー握ってなかったのもハンデを消化するためってことですか、そうですね、だってずっと悪かったじゃないですか、ウッドも、ウッドの方が悪かったじゃないですか、困ますか良かったですね、こうやって最後いい感じに並べて、うん、影大丈夫ですか、大丈夫、入ってくれた方がいいかな、うん、そうそうそう、ボクってなりましたね、うん、ここ毎回なってます、うん、これ大丈夫、バンカー、あのバンカーの裏にある木狙っていきます、あれに当たってもいい、左250だから、ね、あ、左の、うん、いや、いや、あ、いいとこ、多分いいと思いますよ、あ、抜ければ、あー、バン、あ、超えた、超えた、超えた、うん、木の手前っすね、多分めちゃくちゃいいとこっすね、前、俺250は飛んでない、木と左の林の間の多分開けてるとこっす、そんなことは250は飛んでないじゃないですか、飛んでますか、いや、いや、わかんない、俺超えてると思うんですけど、あー、やって、これ左大丈夫、大丈夫ですよね、ヒットはあんま聞こえないですね、落ちてれば、うん、うん、いますわ、やっぱ前半と後半ってなんか変わっちゃうんだな、足首じゃないのやっぱり、そうですね、うん、いや俺その合宿行ってから、うん、全然休んでないですよね、大変でしょ、大変なんですよ、ガンガン北海道ツアーでしょ、そう、合宿帰ってきた翌日もラウンドして、その2日後北海道出発して、ジョイジョイ入れます、ナイスジョイジョイ、昨日は小川に呼ばれ、昨日は小川に呼ばれ、
これが結構来るでしょ。やっと休めると思ったら、ちょっと整体行かないとダメだな。で、北海道で原田さんに教えてもらったところすごい良かったんですよ、うん、膝ほんとちょっと歩くのを引きずっちゃうぐらいの感じだったんですけど、針とかやってくれて。あ、そうなの。針って保険効くの？針効かないですね。そうですよ、あの保険適用なんですけど。でまあ、ほんともう明日とりあえず、ね、動けるように動けるようにしてほしいっていう感じで、まあ、歩きだったんで、しかもおたる。ああ、そうなんだ。きついね。きついですよ。6番アイアンでいきます。はい、残りが170ぐらいですかね。はい。ああ硬くていいっすね。いやーちょっと右か。ああでもまあいいとこです。はい、まだ絶対150切るぐらい、145ぐらいだけど出す。7番。ナイス。107、107、58。おお、いい、捕まった。ピンにすん。あー、ナイス。いいドローだね、今。いい感じでしたね。うん、ナイス。もう95。はい。突発で。はい。バーディーチャンス。いやー、長くないね、ちょっと。つま先下がりだけどね。やっぱ見ていきたい。あー、来た。ちょっと置くか。まあ、しゃあないかな。うん。難しいな、やって難しいっすよね。難しいよ。90ヤード。はい。56度。はい。お、刺した。止まれ。あー、惜しい。ジャンプするとこでした。ダシャンまであった。僕13ヤード。ナイストライ。結構いい感じだったんだけどな。いい感じでしたね。 3.5 ヤード。はい、パーパット。はい、OK。 OK。 くそー、打てたと思ったんだけどな。パーパット。はい、来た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 。ナイスバー。すげえ。どうす。これで。これで何でしょう。そこのなんか使いましたね。使いました。すごいすごいすごい。あ、これ使いました。あ、揺さぶってきてるな。できます。いかないです。あくまであのディボットのおかげに運で入ったと。あ、それを言ってたんだ。勝ちに来てる、勝ちに来てる。本気にさせてる俺たちは。2メートル。ナイスバー。フックした。うっそー。うまい。あー、スリーパットしちゃった。うまい。パーボギーボギー。パーボギーボギー。さあ。しょうがないです。こればっかりは。残りは難しいです。ということで、うん、なんと、俺とドヤさんが今並んでて、そう。で、アウさんが2打リード。くっそー。で、アウス、ドヤさんはまあ通常1オーバーですね。うん、1オーバー、7オーバー、9オーバー。何気に面白くなってきたな、これは。ここに来て。ハンデあってよかったな。ハンデなかったら、オクラだぞ、オクラだ、これ。いや、そんなことないよ。なことハンデなかったら、たらそれなりのゴルフしたんだよね、まあ、そう、俺ら頑張ってたよ、ちょっと。頑張ってたいいゴルフしてたよ、うん。なんかやっぱちょっとやっぱ歯車がずれると、ダダダッとなっちゃう。これゴルフの醍醐味が。ほんと1打で変わる。いや、ほんとにね、この1打。ちょっと気を抜いたショットをしてしまった。これが流れをね、うん、大きく変えうる、うん、ターニングポイント、うん、起点、起点、うん、だから例えば16番までいいゴルフしてたんだよねなんてのは、うん、もうあるある。絶対ダメなことだもんね。まあ、そうですね。18ホールやっぱトータルで、そう、そういうこと。 よく喋りますね。学んだ。よく喋るようになっちゃったんですよ。学んだな。さあ、ということで次は鬼門のパー3でございますが、そちらは最終話次回ということで、今回第5話が終わりまして、次回ぜひ見ていただければと思います。お願いします。ありがとうございます。いや、接戦ですね。さあ